ハローエブリワン、ようこそ。山岸豊です。今日はこちらのニノ 246GTS を紹介したいと思います。今日ドライブしているヨーロッパ仕様のニノ 246GTS は1974年の6月にフェラーリからデリバリーされた後、アメリカへ輸出されて、その後1990年代にまたヨーロッパへ輸入された後、約13年間もかけてフルレストアが行われた車で、フルレストアの後フェラーリクラシケで認証を得て、その後に昨年日本へ輸入されたヒストリーを持っています。レストアが完了してから日本へ輸出する前にイタリアのトリノでこの車のステアリングを握らせてもらったんですけれど、新車に近いコンディションまで徹底したレストアが行われた車なんで、本当にね、シャシーからボディの果てまで完璧なフルレストアを行ったこともあって、イタリアって結構舗装が荒れてるんですけど、そんなシチュエーションでもとても乗り心地が良くて驚いたことを覚えています。車のサイズはクーペボディと同様で、全長が 4235mm、 全幅が 1700mm、 前高が 1130mm、 ホイールベースは 2340mm と、サイズは全部クーペと同じですね。そして車両重量は 1080kg ととてもライトウェイトです。パワーユニットはクーペボディと同様の65度のバンク角を持つ V 型6気筒 EOHC2 バルブエンジンをミッドシップに搭載して、 2418cc の排気量から最大出力195馬力を7600回転で発揮します。トップスピードは235キロだそうです。ニノ 246GT の GTS モデルは総生産台数が1274台で、今日ドライブしているこの車はティーポ E モデルになります。前回このワインディングで走らせたクーペモデルはティーポ M だったんで、そのティーポ M からボディパネルからシャシー、そしてエンジンやミッション、あと細かい部分がかなり改良されてるんですよね。正常に進化したと言ってもいいと思います。ですからその辺の違いも感じ取れたらいいなとは思っています。クーペモデルと比較してタルガトップ構造の GTS は一般的にボディ剛性が劣っていると解釈されていますけど、フェラーリは1960年代からタルガトップ構造を持つコンペティションマシンを数多くリリースしてきたメーカーですから、果たして本当にこのタルガトップ構造を持つ GTS はクーペモデルと比べてボディ剛性が低いのかどうか、そのあたりも探っていけたらいいなと思っています。それでは少しずつペースアップしてハンドリングを確かめてみましょう。まずね、フロントの応答性がクーペモデルと比べてすごくいいですね。もしかしたらね、サスペンションジオメトリーも少し変更されてるのかもしれないですね。っていうのは明らかにね、ステアリングの打角が少なくて済むんですよ。少しね、エンジンのつきが
今日のコンディションに合ってないかもしれないですけど、それとね、エンジンのフィーリングがすごく低速からトルクが出るようになってますね。その分トップエンドの突きというか抜け方がちょっとスポイルされちゃってるのかなっていう印象ですね。それでもこのコーナーからのね立ち上がりの太いトルク感が素晴らしいですね。それとね、さっきもフロントの入りがすごくいいっていうことを言ったんですけど、本当にねタイヤの接地感がかなり増してる感じがするんですよね。これはね、サスペンションジオメトリーも若干変更されているのも影響していると思いますが、全然ねクーペボディと比較してもボディ剛性低くないですね。クーペと比べてコーナーリング速度が明らかに高いんですよね。これはねシャーシー剛性の高さが貢献してると思いますよ。あとね明らかにサスペンションの動きがいいですね。そのおかげで路面のねアンジュレーションもなんか本当に難なくこなしてくれるし、路面の荒れてるところを通過しても全く安定してますね、車が。うまくねフロントのノーズの入り方がすごく気持ちいい。コーナーからハイスピードコーナーにかけての車の安定の仕方が素晴らしいですね。これだけね早くアクセルも開けれるのもシャーシー剛性の高さがすごく貢献してると思います。ボディのね内装のきしみ音も全くしないですね。素晴らしい。それとね風の巻き込みが本当に少ないんですよね。両側のねウィンドウをね上げてたら風の巻き込みはほぼ気にならないレベルですね。あとねクーペの時はすごくエンジンの音が室内に大音量で響いてきたんですけど、やっぱりね真上に音が抜けちゃうのか、コックピットの中はね本当にエキゾーストの快音しか聞こえてこなくてすごく快適ですね。多分ね映像からも分かっていただけると思うんですけど、ステアリングの動かす量がねとても少ないんですよね。多分ねトルクが明らかに太いと思いますよ。上り坂もねぐいぐい登ってっちゃう。でねコーナーリングの感じはねすごくしっとりしてるんですよね。クーペボディの時は操作系もすごく軽くて軽快感あふれてたんですけど、この GTS はとてもねしっとりした味付けで、もちろんねアクセルもクラッチも決して重くはないんですけど、
ごく安定している感じです。まだね雪が残ってるんですよね、日陰は。そんなね路面が少し悪いところもちゃんとタイヤが食いついてくれてて、もちろんねスライドはしますけど、そのスライドが決して怖いっていうスライドの量じゃなくて、じわじわじわって流れてくれるんで、簡単にコントロールすることができますよね。この GTS はビスとナットまで全てニューパーツに変えられたほど徹底的なレスターを受けていますから、本当にね新車に近いフィーリングを味わえていると思います。それがねデリバリーから49年も経った今日、こうして味わえることを本当に感動してます。そしてねクーペと比べても決して劣っていないこのボディ構成の高さも確認できましたし、コーナーリングマナーもね向上してるのも進化してるっていうこともチェックできたんで、いいインプレッションになったと思います。こういうね下りのライトベントをキラッキラって切り返していくところもすごく軽快ですよね。で本当はねセオリーで考えたらコーナーに入ってから車速コントロールするっていうのは厳禁なんですけど、そういったところもね全然受け入れてくれるぐらい懐が深くて、3500回転ぐらいからぐいぐいと背中を押されるトルク感を感じますね。この低速トルクが太いっていうのはすごくドライブしやすいんですよね。もちろんねトップエンドのピークパワーも大切ですけど、低中速トルクが太いっていうことがドライバビリティの高さにつながるんですよね。これだけね乗りやすかったら楽しめますよね。やっぱりライトウェイトスポーツカーは下りが一番楽しいですね。2の GTS 最高です。Thank you for watching。 今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。また次回もお楽しみに。